この過去を現状の部見せてやるとしよう。なんだよあれ、棺なんて縁起悪いな。あんな格好して本当は投降する気じゃねえのか。あいつは道館で下ってきた新参だもんな。待たれよ宝徳殿。棺を担ぎ打って出るとは何のおつもりか。無論自ら果てる道理はなし。これはそれがしの覚悟。死たる者、死を厭わず己が本分を全うするべし。故に死を隣に望むのみ。覚悟受けたまわった。皆剣を上げよ。ここにいるは不当不屈の強者のみ。団結して軍神関羽を打ち砕くのだ。おお、遅くなったか。繁盛はどうなっている。繁盛におわせは宗神殿と宝徳殿、必ずや持ちこたえておられるはず。しかしそれも我らの助けなしでは長くは持つまい。急ぐぞ。職などに慶州を譲るわけにはいかん。敵はすでに繁盛を包囲しているようだ。まずは繁盛の救援に向かうぞ。このままではいたずらに勝負を死なすだけ。ならば一切裏切り者とそ知られようと。ハウは俺が撃つ。俺だけの邪魔はさせん。余計な世話をかけ。
手を使いよって。 試させてもらおうか。
砲が止まったか。今こそ好機、皆進軍せよ。ここは私が止めてみせる。父上のもとへは絶対に行かせない。伝令、南東砦が封鎖されました。五の援軍が足止めされているようです。消してやる。石ころのごとく職軍にけつまずくか。やむを得ん。石ころをのけに行くぞ。報告、南東の砦に侵入路発見。裏手の砦に回ることで侵入できそうです。宝石を去るよ。繁盛に狙いを定めてほしい。敵の宝石、止めねば被害が広がる。速やかに止めるのだ。大丈夫ですか？これを使ってください。なんという武勇。敵将、加工玄城が討ち取った。勘違いするな。余ったゆえくれてやるだけよ。兵州に藩を割る限り如きに平穏はない。今こそ共闘して藩を倒そうぞ。無理をなさんな。これを使われ。宝徳殿を発見いたしました。一度交戦中です。後をしてくれ。いつもながらお見事な武勇。さて出番もありません。私がお前の相手だ。この武試させてもらう。もう見事です。私も見習わなければ。心が折れなきゃ負けじゃねえ。いいか、最後まで諦めるんじゃねえぞ。感謝する。艦は我々に任せてもらおう。おい、我が自由で葬ってくれるわ。勝負を決するぞ。
繁盛に踏み入れさせるな。相手を掴み、カン・アンク前に出る。まだなすべきことがある。ここは引こう。敵将加工現状が撃ち取った。おお、なんとも勇ましき戦ぶり。なさるな。これを使われよ。大丈夫ですか？これを使ってください。勘違いするな。余ったゆえくれてやるだけよ。心が折れなきゃ負けじゃねえ。いいか、最後まで諦めるんじゃねえぞ。邪魔をする気か。ならば容赦はしないぞ。拙者が相手だ。勝負してもらおう。拙者はまだ負けたわけではない。体勢を立て直し、すぐに戻ってきてみせる。繁盛への攻勢が弱まってきた。進め、今こそ関羽を撃つべき時だ。報告、極軍本陣前の席が閉ざされています。カウン、さすがにやすやすとは崩れない。その粘りもそう長くは持つな。何の我が軍の準備に抜かりなし。勝者を用意してきた。これで席を破るぞ。その勢い誰にも止められますまい。すまねえトニー。しっくしょう、俺に恥かかせやがって。かたじけない。よくぞ来てくださった。現状を撃ち取った。
たな、宝徳。お前の覚悟、俺をも旅立てくれ。勘違いするな。黙ったゆえ、くれてやるだけに付き合える。するな。黙ってやれ、くれてやるだけよ。大丈夫ですか？これを使ってください。お無理をなさんな。これを使われよ。その勢い、誰にも止められません。これを使われよ。
たか。いざ、三雲長が義の刃、そもんで受けよ。どっかろう。あれだけは俺が斬る。王徳の邪魔はさせぬ。魔皇と、お主との因縁も長くなった。今日こそ、我らの雌雄を決しようぞ。魔皇とによ、拙者が相手となろう。心が折れなきゃ負けじゃねえ。いいか、最後まで諦めるんじゃねえぞ。やる。この誓い、たがえるは無念だが、貴公らとの戦で果てることに悔いはない。カコートン、曹操殿にさらばと。それがし、己が棺に覚悟を託さねば、貴公に屈していたやもしれん。軍神官、貴公が戦に託した覚悟、とこしえに胸に刻もう。かたじけない。じゃ、関雲長、お先に失礼つかまつる。乱世の先、ようよう見えてきたか。